それでは計算機数学1の第1回の授業を始めます。準備ができましたら次のスライドへ進みます。それではこの授業で使う資料について説明します。この授業では酒井光先生によります計算機数学1講義ノートをテキストとして使います。このテキストは PDF ファイルで提供します。詳しい提供方法については、授業内のサイト、履修者の人は授業内のサイトを参照してください。それから、これ以外の授業の情報については、僕のホームページの下に授業のサポートページを設けて対応します。準備ができましたら、次のスライドへ進みます。それでは、この授業の内容を紹介します。まず、この授業における計算機数学は、計算機上で主に整数や多項式に対する代数計算を行うための数学を指します。準備ができましたら、次のスライドへ進みます。さらに、この授業で学ぶ計算機数学の特徴について、以下の3つを説明します。1つ目は、代数的であること。で、これは、この授業で学ぶ手法が主に加減乗除や代数的性質に基づく計算であることを意味します。2つ目に、この授業で学ぶ内容が構成的な手順であること。で、これは計算の理論的な正しさに加えて、具体的な計算手順も一緒に学びます。この具体的な計算手順というのはアルゴリズムと呼ばれるものです。で、3つ目の特徴は、実際的な手法を学ぶということです。これは、数学的な理論の正しさに加え、効率も重視するということ。それから、実際に計算機上で動作させることを念頭に置いた手法を学ぶことを意味します。準備ができましたら、次のスライドへ進みます。それでは準備について説明します。まず、このテキストで用いられる記法などがテキストの4ページから6ページに説明してあります。今後、テキストを読み進める際に必要に応じて参照してください。それから、アルゴリズムの記法がテキストの7ページに記載されています。これについては、後の授業で必要になった際に説明します。準備ができましたら、次のスライドへ進みます。今回の授業の内容を紹介します。今回の授業では、まずコンピューターの基本構成について説明をします。次にコンピューター内部の紹介をします。最後にコンピューターのメモリについて説明します。準備ができましたら、次のスライドへ進みます。それでは、テキスト第 1.1 節のコンピューターの基本構成の説明に入ります。テキストを持っている人は、8ページを開いてください。準備ができましたら、次のスライドへ進みます。それでは、計算機を構成する主な装置を順番に説明していきます。まず最初に取り上げますのが中央処理装置です。英語ではセントラルプロセッシングユニット、頭文字を取って CPU と呼ばれますので、以後 CPU と呼びます。CPU は計算機の頭脳にあたる部分です。そして演算装置と制御装置という2つの要素から成り立っております。演算装置は、数値の演算、加減乗除などの演算ですとか、数値に対する論理演算、否定のノットですとか、論理積の&、論理和の OR などの計算を行います。一方、制御装置は、計算機全体の動作を制御する役割を持っています。次に紹介します装置は、主記憶装置です。これはメモリーとも呼ばれます。主記憶装置は、
計算機で使われるプログラムやデータを記憶して保持しておく装置です。で、記憶や読み出しの速さは比較的速いのですが、電源を切ると内容が消えるものが多いです。準備ができましたら次のスライドへ進みます。次に紹介する装置は外部記憶装置です。で、これも記憶装置の一種ですが、先ほど紹介しました主記憶装置と比べますと、記憶や読み出しの速さは比較的遅いです。その代わり、電源を切っても内容が消えないのが特徴です。そんなわけで、そのプログラムやデータで長期間保存しておく必要のあるものは、この外部記憶装置を用いて保存します。で、この外部記憶装置としましては、昔ですとフロッピーディスクや光磁気ディスクが使われていました。現在では皆さんもご存知だと思いますが、USB メモリやメモリカードなどが使われています。準備ができましたら次のスライドへ進みます。次に紹介する装置は入力装置です。これは外部から何らかのデータを入力する装置で、例えばキーボードやマウスといったものが挙げられます。そして最後に紹介するのは出力装置です。これは外部へ何らかのデータを出力するもので、例を挙げますとモニターやプリンターなどが挙げられます。準備ができましたら次のスライドへ進みます。それでは次にコンピュータの内部の紹介に進みたいと思います。ここでは動画でコンピューターの実際のコンピューターの内部を紹介していきます。次のスライドに進みを見ますと動画が始まりますので、その動画の終わりまでご覧ください。動画が終わりましたら、その次のスライドに進めてください。